思います。寒いんで、もうほとんどお弁当詰めるだけ。毎朝ね、ママちゃんがね、おとんにお弁当を入れてるんで、食材をね、くれたんですけど、めちゃくちゃくれました。こんなもん、お弁当に全部入るのか。心くんの好きなハムチーズ。入るんかな？食べきれるんかな？心くん。まあ、残してでもいいんでね。たくさん食べて、大きくなってくれたら。あ、っていうかね、なんで6月からお弁当になったかって、普段の様子通り、心くん、給食が嫌だそうです。周りがね、猫が喧嘩してる。周りがね、どれだけお弁当を持っていってるのか知りませんが。6時のアラームで携帯が止まってしまった。毎日ね、5時に目が覚めるんですよ。あ、昨日イオンにね、弁当の材料買ってきました。でね、何がいいか分からなくて、適当に心くんの好きそうなものを買ったんですけど、ママちゃんが今日おとんのお弁当にね、入れた材料の中にハンバーグがあって、昨日心くんに何入れてほしいか聞いたら、ハンバーグって言うんですよ。ママちゃんが入れた方が早いんじゃないか。自主とかなんかそういう。オッケー、ありがとう。上に置くだけでいい。オッケー、ありがとう。優しい、ママちゃんが優しい。ママちゃんのお弁当はね、あれだって、大人の弁当。材料めちゃくちゃ多い。めっちゃおかずくれました。もう私の朝ごはんこれでいいんじゃないかっていうぐらい余ってる。ほんとね、楽させてもらっております。ありがとうございます。じゃーん。私これとこれと入れただけ。あとママちゃんがくれました。心くん果たして食べてくれるのでしょうか。なんか向こうで目覚ましになった気がする。これで、ね、6月からお弁当1ヶ月やってみて、やっぱり給食でいいってなったら給食に変えてもらって、どっちがいいんやろね。給食代かかるし、お弁当代かかるし。まあ来週はね、キャラ弁にしてほしいと言われたんで、その時頑張ります。ほんまなくさせてもらっとんな。ママちゃん様様、ちょっとこのまま喋りたいこともあるんで、カメラつけっぱでいきます。猫たちの餌先にやろうか。かわいそうやからな。朝ぼちぼち気になってさ、アラーム前にさ、携帯触っちゃうのね。 YouTube が生きているかどうか必死に確認するっていう。 YouTube なくなったらね、ちょっと人生終わるんで。それはね、でもまあ大げさに言い過ぎかもしれないけど、それぐらいね、今ちょっと YouTube がやばいんで。コロくんが13歳か、早いな。あ、昨日コロくんの誕生日でした。お祝いしてくださった親戚の皆様、ありがとうございます。ほんまに恵まれとるよね、うちの家族って。まあ、YouTube でも大変なことってたくさんあるけど、こんだけ親戚の皆様に見守られとって、お祝いしてもらって、一緒に喜怒哀楽感じてもらって、悲しいこともあれば楽しいこともある。それをね、一緒に共感してもらって、すごい恵まれてる。光になりたいって人多いんじゃないかな。羨ましいって思う人多いんじゃないかな。親にね、お弁当の材料分けてもらって、モーニングルーティーン、お弁当入れるモーニングルーティーン取ろうと思ったらさ、材料用意するまあないから、ママちゃんが全部くれるからさ、ほんま恵まれてるなと。恵まれてるっていう言い方していいか分からんけど、ほんまに助かってます。その代わり、私は頑張らないと。まだまだ頑張れてないんで、私ね、もっと頑張ろうっていう言葉嫌いなんですよ。もっと頑張ろうって、それ今頑張ってるよってことやん。私今まだ頑張ってないから、今から頑張ろう。明日の自分のために、今から頑張ろう。YouTuber さんってさ、孤独な戦いやと思うやん。精神を病む人多いやん。体の病気にはなりにくいよ。家におるからね。まあ、コロナとかにはなるかもしれんけど、コラボ撮影とかでね。ほんまに心の病気になりやすい職業やなって。やってて思います。見知らぬ人からね、いろんなこと言われるし、名前も知らない、顔も知らないあなたからひどい言葉をね、言われる時もあります。でもね、好きでやってるんで、それも含めて YouTube が好きでこの活動をしてるんで、まあ文句は言えないというか、文句は言わないというか、楽しんでね、YouTube 出せるように頑張ってるんですけども、コメント欄ハート行ったり、 Instagram で昨日誕生日お祝いしてくれてたんで、ハートをしに行ったり、そういうのをして過ごしておりました。1時間あれば、ね、動画ちょっとでもできるのに、編集しとったよかったね。ほら、まだ私頑張ってないでしょ。もっと頑張ろうなんかね、言ったらダメ。今日は頑張ろう。今日は編集2本とメルカリ発送と病院と構成案1個提出してショート動画撮影。まだメイク終わってませんが、今日1日目の朝のお弁当ルーティーン終わりたいと思います。後で心くんに渡すシーン撮ります。ママちゃんがめちゃくちゃ お弁当の材料をくれたんで、ママは心くんの好きなものを入れるだけで終わりました。楽しみですね。はい。大丈夫かな？食べれるかな？あ、ほんで、全部食べようとせんでいいからね。食べれるだけ食べよ。これを1週間撮影してみます。これ大事にしときよ。はい。それ以外頑張る必要がない。ママちゃんが、ドーンって用意してくれるから。これ私がお願いしますって言っとっちゃうからね。ママちゃんが、ほんまについでに用意してくれたわね。つけからもらった。何だっけ、ラケットケースも入れて、いってらっしゃい、頑張ってこい、楽しんでね、楽しんで編集頑張ります。はい、今日も頑張りましょう、頑張っていこう。はい、ちょっと来い。なんじゃ、どうやったんやん。こらっしょ、初弁当どうやった、うまかったー、うん、
やっぱ弁当の方が良かった。弁当出したそういや。もしないの、うん、今からやの。一日目良かったです。もしかしたら明日休校、明日休校になっても朝からノーメディアデーです。その動画を見てね。あ、2日目に移行します。ブロッコリー湯がいてます。ブロッコリー待ちます。お弁当完成間近で警報が出ました。どうしよう。あとお米が炊けるのを待つだけです。ここ見たのか、酔っ払っとったからわからん。お弁当待って、今日お披露目してないんです。これと2つあるんですけど、うん、え、マジ食べてくれるの。ゆみちゃんといただくわ。マジ警報出てるんで、うん、じゃあお願いします。え、これもしさ警報なくなってさ、お弁当いるってなったらどうしたら。そのまま言えたらいいやん。食べんやん、今から食べるわけでね。あ、そうか。ほんまは音にあげようかと思ったら音もう言ってしまっとったお昼はマックド。おはようございます。ママちゃんがお弁当の材料をくれました。今日はキャラ弁にしてくれと言われているので、ウインナー焼くのと卵切るのと、よし、やろう。白身だけ使おうと思って卵割ったら二玉でした。かわいい。朝からラッキー。朝からお弁当作っとるお母様、お父様、お疲れ様でございます。私なんてね、お米は下でもらってきて、おかずも下でもらってきて、ちょっと足すだけでね、お弁当できちゃうの。ほんとね、楽させてもらってるんですけども、前も同じ話をした気がしますけども、お弁当を入れさせていただいて、だからね、心くんが、ね、お弁当がいいって言ってもね、全然ありあり。今日のお弁当はこちらでございます。とりあえずイカ、ちょっとキャラ弁練習しよう。ちょっとこれはキャラ弁練習しなあかん。アンパンマンでいいかな。 OK、 それじゃあ起こして準備します。今日のお弁当作り終わり。おはようございます。6時10分です。ちょっと寝坊しました。ママちゃんがおかずくれました。お米取ってきました。じゃあやっていきます。おかずの種類少なめにして、コロ君の好きなものだけ。じゃあ今日からね、ちょっとね、私夜いないんで、明日のお弁当はゆうちゃんがやってくれます。あ、眉毛がずれる。今日はこんな感じです。アンパンマン。アンパンマン、どう、喜ぶかな。いざ弁当の蓋開けたらアンパンマン。どう、てか、え、なんでってなると思う。おにぎりしたらおしまいです。じゃあまた次の日。え、低かった、低かったってこと。年齢層が低かった。何やった、何やった。あ、リゾ知らんの。俺は知らん。ポンポンプリンと、アンパンマンの、キャラベですね。そうです。いや、俺だってより、俺がいつもな、友達に、俺も初見の時で、お前どうやったどうやったって、給食のご飯と弁当のご飯を見て、なんか楽しんどんねんけど、後ろのことを。あー、そうかそうか、途中から弁当に変えたから。だから、パン開けたら、あ、ポンポンプリン。一回閉じた。お前笑うと思って。何か言われた。あ、お前笑うって言われた。って笑いながら、俺なんでこんな年齢層低いって笑った。ナナが好き系やん。確かに。俺別に一切好きじゃないし、アンパンマンは昔見てたけどさ、一回も見たことないの。なんかリクエストしとこう、うん、何でもいいよ。まだちなみに買い出しも間に合うな、うん、チーズベーコンあったらいいよ別に。お前それチーズベーコンに白米敷いてるチーズベーコン弁当になったら昼から胸焼きするで。おはようございます。今何時、6時20分ぐらい。ママちゃんに、ご飯をもらいに下降りたら、なんとですね、心くんの弁当撮影しておりました。1段目ご飯ね。で、卵がついておりますからの、いつものね、おにぎりが、じゃん、もう埋まっていますんで、ゆうちゃんが入れるスペースはないと。はい、完成されたご飯お弁当がありました。料理してる動画なく、いきなり完成ということで、現場からは以上です。りゅうちゃんを起こさないように弁当を入れるの難しくね。静かにやっていきます。いいものを発見したんです。モリアート、わかるかな。え、ほら、
肉球可愛くないですか。え、ノリアートいいやん。これでお弁当、はい、本日もお弁当お疲れ様でした。全国のお弁当を作ってる皆さんお疲れ様です。今日も一日頑張りましょう。おはようございます。ちょっと寝坊して6時です。やばいぞ。ひそがねは今日もりゅうちゃんを起こさないようにやっていきます。母上が持ってきてくれました。優しい。今日はハムチーズとタコさんウインナーだよ。学校生活何が大変ってさ、一番友達との関係が大変よね。勉強はさ、まあ自分が頑張ればいいだけの話よ。友達との対人関係っていうの一番難しいよね。冷凍のグラタン美味しいよね。できました。かわいい。じゃあ最後に、心くん最近お弁当どうって、お弁当にして最近学校どうって聞いてみたいと思います。取っていい？お弁当生活1週間目じゃあ1週間経ちました。いつもいつもありがとうございます。どうですか、手間暇になってますか。なってない。大丈夫ですか。大丈夫。よかったです。私はどうせ5時に起きるんで、今日は寝坊したけどすごい夢見たから。わかりました。なんやろうね、帰ってくるね。なったかな。いた。弁当うまかった。うまかった。どっちの弁、うん、そう、こけた、痛そう。弁当どうやった。ママちゃんのママちゃんの弁当の方が美味しかった。ママの弁当の方が美味しかった。どっちもどっちも、どっちもどっちもどっちって言われたら最悪やな。理由は、うん、トマト多すぎ。あ、トマト多すぎ。トマト私入れてない。いや、私がトマト入れたもんね。あれ、トマトで苦戦しとんな。あ、じゃあ、な、でもさ、梅干しやめて。梅干しはご飯腐らんから食べんでいいの。置いとったらいい。チーズベーコン入れてほしかった。チーズベーコン入れてんけど、あ、ママちゃんチーズベーコン入れてって。いや、ちゃ私が入れるから、これからも。チーズベーコンって何？チーズとベーコン巻いたやつや。ありがとうございます。はい、はい、ルンルンですね。お弁当箱出してくださいね。きっと大丈夫、いつも向かって